3分台湾配語へようこそ。第27回。去看病。感冒。感冒。我感冒了，身体很不舒服。感冒。我感冒了，身体很不舒服。風邪をひいて、体がとても不調です。我感冒了，身体很不舒服。咳嗽。咳嗽。我最近一直咳嗽，喉咙也很不舒服。咳嗽。我最近一直咳嗽，喉咙也很不舒服。最近ずっと咳が出て、喉もとてもつらいです。我最近一直咳嗽，喉咙也很不舒服。打针。打针。护士说要打针，我有点害怕。打针。护士说要打针，我有点害怕。看護師が注射すると言って、少し怖いです。护士说要打针，我有点害怕。挂号。挂号。我已经帮你挂号了。挂号。我已经帮你挂号了。あなたの分の受付はもう済ませておきました。我已经帮你挂号了。药。药。这个药一天要吃3次。药。这个药一天要吃3次。この薬は1日3回飲む必要があります。这个药一天要吃3次。今天的文法重点。已经了。今日の文法は、もうした。単純過去より、もう終わった感が強い。相手の疑問に答える場面でよく使う。我已经吃饭了，不饿了。我已经吃饭了，不饿了。你挂号了吗？我已经挂号了。你挂号了吗？我已经挂号了。今日のまとめ。感冒。咳嗽。打針。掛号。藥。よくできました。今日の3分台湾過語はここまで。チャンネル登録をお忘れなく。また明日。